そここういうやつじゃない。こうやって上がるんじゃないです。これをもうちょっと後ろでちゃんと全体を落とさないと。ちょっとピクってきた。じゃあこのままずっと釣り続けますので。そうちょっとちっちゃいけどさ、アジの刺身できる音できるよ。ここに入れて。これはスナッパーだがサイズ的にリリースサイズ。低いじゃないここ。取れた取れた。スナッパーあげる。おお。お前下げて。映ってる？もっと。はい、映してる？うん、映してる。早くもっと。すごいよ。レーダー。すごいよ。ついつい。おお。ちょっと開けて。開けて。ズームすんの。ちょっとください。ズームすんの。ズームするやり方がわからない。釣れた。映ってる？うん。すごくね。本当、マミ？ママ今日釣り博士。
まい。